皆さんは古代都市のゲートがどこにつながるのか知ってますか？マイクラにはエンド、ネザ、現世という3つの世界が存在します。そして今回追加された古代都市を見て皆さん気になる点が一つありませんか？そうです、真ん中に存在している大きなポータルです。今回のアップデートでは詳しい内容が出ていませんが、このゲートが完成したらネザー、現世、エンドとはまた別の違う世界に行くのではないかと噂があります。僕はこう考えます。それはウォーデンゲート。そのゲートに入ると周りは暗闇で何も見えない、モブはウォーデンだけが現れるという最悪な場所です。ですがその場所を攻略するとマイクラ内で一番レアなアイテムがもらえるという噂があります。え、なんで僕が知ってるかって？もちろん妄想。